にちは、隙間のリリーです。メディアのためのハワイ語ミニ講座、よろしくお願いします。今日は簡単なようでいて案外難しいハワイ語の漢詞のお話をしてみたいと思います。ハワイ語の漢詞には2種類あります。定冠詞と不定冠詞。まず定冠詞のお話をしますと、定冠詞にはかとけがあります。けが使われるのはけ、え、あ、おで始まる言葉。それ以外にはかが使われるという大まかな使い分けがあります。冠詞というのは名詞につくんですけれども、そもそもなぜ冠詞が必要なのか。ハワイ語の名詞として使われるハワイ語の多くが動詞として使われる言葉だったりするからなんですね。例えばフラ、アロハの次によく知られているハワイ語かなと思いますけれども、日本語でフラというとダンスの種類になりますが、ハワイ語でフラというとまずは踊るという動詞の意味合いがあるんですね。なので名詞として使う場合にはカフラと定冠詞をつけないと名詞の意味にならないんですね。こんな風に動詞を名詞にしてくれるのが定冠詞では、もう一つの冠詞不定冠詞はどんな風に使われる言葉なのか、どんな機能があるのか。不定冠詞の不定という意味を改めて考えてみるとわかるんですけれども、不定というのは聞き手が知らないこと、聞き手が知らない情報について使うのが不定冠詞です。聞き手が知らないことなので、語り手は改めて説明しないといけない。説明文を導いてくれるのが不定冠詞です。コムを合う。こんな風にで始めると説明文になります。会う、私はへこむ先生ですと。会う、私とへこむ先生。この2つの言葉をつなぐ言葉はないんですけれども、で始まっているということは説明文なので、私は先生という種類の人間ですと。日本語にするときはですと。つなぐ言葉を補ってやると自然な日本語になります。この辺りの定冠詞と不定冠詞の使い分けについて、素敵なフラスタイル75号ではメレの歌詞をたどりながら冠詞の使い分けについて解説しています。今回は第2特集、ハワイ王国の女性たちの方でクイーンズ・ジョビリーとアイナハウの解説もしておりますので、よかったらそちらの方も読んでいただけたら嬉しいです。メディアを読むためのハワイ語ミニ講座終わります。